アプリシェイト高梨いつきです。フェリーゴトマザーイズメソッド15色の才能。人は誰でも価値風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が自己肯定して自己重要ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。4月2日日曜日のダイジェストです。2日の午前中はルーティンと地下島神社へ、午後はレオ様と3人で食事とお花見、夜はお湯寝とルーティン、あと動画編集をやりました。タイムラインはノートに書きましたのでぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、赤色がストレッチ筋トレ目の運動、ウォーキングが9606歩、ゆうとれさんとマリネスさんで踊りました。黄色が動画編集とブログ、黄緑色が拡散、ツイッターとフェイスブックと YouTube、ノートは動画のシェアと日記で2つ、ホームページとアメーバーとブロガーでシェアをしました。水色が散策と計画、諏訪教室の青写真と神社巡りをしました。青色が暗記暗唱、紫色が石ゆかりさんのデイリー占い、ピンク色がメイクファッションアクセサリー、日焼け止め、フェイスマスク、アイクリーム、オーラルケア、化粧の身だしなみを整え、誰か褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。家族団らんをしました。家族でお花見をしました。薄橙色が料理、皿洗い、洗濯、整理、お風呂、薬を飲むのとサプリを飲むの、寝る前の整理整頓ができています。黄土色が買い物、両学長さんの動画、オタク会計士、山田真也さんの、電子帳簿に関する動画、それから茶色がお湯寝と漫画、あとドライブ、灰色が読書、お金持ちになる人の心理法則という心理学者の方が書いたのですね。ちょっとお待ちください。内藤、難しいの、内藤義人さんという方です。そして白色が浄化のり、東京六方杯、ポジティブワードの音読、お参り、お祈り、スマデラさんで読経をしました。今日は何色の才能を集中的に育ってたかということですが、家族でお花見をしてお食事をして、水属性ピンク色の愛の才能を育てました。初めての神社にお参りをして、風属性水色のロマンの才能を育てました。ドライブをして土属性茶色のリラックスの才能を育てました。今日の自分観察ということで、朝からルンルンしているのが分かります。今日はレオ様に誘われてお花見とランチをしに松本へ行きました。約束の時間の1時間近く前に着いたので、松本市地下島神社へお参りに行きました。20分くらいかけてだいぶ坂の上を登っていきます。松の宮にも お参りをしてきました。私ずっと先の宮って読んでたんですけど、松の宮って書いてありましたね。で、以前はお参りというと対岸成就だとかなんだとかってこう気負っていろいろあれだこれだっていうふうにお祈りをしていましたけれども、最近はただここにあることに感謝しているっていう感じです。どんなに時間がかかっても腹をくくってやることをやる、焦らない、人のせいにしない、自分で選択する、無理はしない、楽しくて好きなことを優先する、よく寝る、それさえできていればあとは感謝するしかありません。レオ様のお誘いで予約をしてもらい出かけた初めてのレストラン、とても美味しくて雰囲気も良くて幸せな時間でした。レオ様ありがとうございます。主様ごちそうさまでした。レストランの前に地下島池があり、食事の後に家族でぐるりと散策をしてきました。満開の桜の下で写真を撮りました。本当に嬉しかったです。
1年ぶりにイトーヨーカ堂で買い物をしました。レオ様がマサムラのベビーシュークリームを買ってくれて、フードコートでお茶をしました。またまた幸せな時間。マサムラのあのシュークリームってなぜかこう食べたくなる、あのカスタードクリームが美味しくてですね、幸せな時間をいただきまして、とても幸せでした。今日は一粒万倍日で虎の日とのことです。こんなに家族によくしてもらってどうしましょう。そうですね、最後にレオ様に勧められたベーカリーによって帰ってきました。こちらもびっくりするほど美味しくて幸せでした。すぐそばの工房山の桜は満開で、多くの花見客でにぎわい、道も大混雑で渋滞していましたが、焦ることもなく穏やかで楽しい一日になりました。二人に感謝感謝です。春から私は夢を叶えるための二拠点生活になり、家を離れる時間が多くなります。ヌシ様も自分の勉強の道を歩こうとしているし、レオ様に至っては、いつ海外に飛び立って行っても不思議な子ではないので、こうしている時間は当たり前ではないと思うと、ありがたさもひとしおです。大切な二人にあふれるような幸せが降り注ぎますように。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨月でお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない。自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今の際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。I appreciate。じゃあまたね。バイバイ。